やはりここにいたか。リカルド・フェリーニ。日本に来たら、ここにおらずにはいられないさ。俺の、いや、ガンプラに命をかけた奴らの血と汗と涙が染み込んでいる。喜び、悲しみ、栄光と挫折。そう、何もかもが。あんたもそうだろ。 三代目名人川口。ああ、私の青春のすべてがここにある。安心してください。皆さんのその情熱は継承されます。ニルス・ニールセン、お久しぶりです。おお、ここが俺たちの新しい戦場か。ええ、 Gunpla Battle の 聖地 Yajima Stadium です。 どうです? 明日の竣工披露式典の前に 一度中を見てみませんか? そうかんだな。 こいつがそうか。 はい。 REGENIUS と呼ばれる君が基礎設計をした 最新鋭の大型バトルシステム。 これほんまにすごい代物ですね。 世界一大きいバトルシステムらしいよ。すごい。あいつら。僕が招待したんですよ。皆さん、ニールスさん、今日は招待ありがとう。ニールス君、ようこそ矢島スタジアムへ。よう、元気そうだな。フェリーニさん、こんにちは。相も変わらずええ男ですね。<笑>知ってるよ。だがお前ら変わらなさすぎな。成長期だろう。 目下のところ、それが悩みの種でして。おっしゃる通り、美咲ちゃんとの身長差がちっとも縮まりません。<笑>そりゃ大問題だ。結城会長、ご無沙汰しています。今は名人川口。構わないさ。好きなように呼んでくれていいよ、香坂君、伊織君。はい。<笑>そうそう、皆さんに言うときますけど、 明日の竣工披露式典で行われるエキシビションバトル、わい本気でやりますよ。そのための新型も用意してきましたし。新行流八坂真央の新型か。相手にとって不足はないね。俺と俺の新しいフェニーチェの。回収したのか。名人だって新しいのを用意したって聞いてるぜ。<笑>あえて否定はしない。 一度は消えかけたガンプラバトルの歴史が新たに始まる。この時を待っていた世界中のファンに楽しんでもらうためにも全力で楽しもう。<笑>僕はバトルから引退した身ですが、明日は参加させていただきます。皆さんが最新バトルシステムで見せるパフォーマンスを肌で感じるいい機会ですから。ほんまはバトルやりたいだけちゃいますの。 ところで、伊織君はどんなガンプラで出場するんだい？ビルドストライクコスモスです。けど今までと違って RG 部分を全面回収した。あれ、ない。そんな、どうしてコスモスがない。確かにここに入れたはずなのに。もしかしてここに来る前、おお、セイ君、 そろそろスタジアムに行かないと。もうちょっと。失礼。セイ君、大丈夫？すごい集中力。あの時盗まれたんじゃ。まさか。お、なんだ。シャッターは。 ニルス君、これは一体？電波が届いていない。妨害電波。スタジアムのセキュリティシステムが何者かにクラックされたのか。そんな、一体誰が。私たちだよ。なんだあいつら。あれはガンプラマフィア。 自己紹介が省けて助かるね。ガンプラマフィアってなんだっけ。さあ、ダルさんに聞いたことあるぜ。
ガンプラを扱う仕事であれば合法非合法問わず受けよう。裏稼業の連中、最近は鳴りを潜めていたはずだが、なぜこんなことをするのですか。もちろん君たちに挑戦するためだよ。リアルタイムでこの動画を見ている世界中のガンプラファンの諸君、私はここに宣言する。我々ガンプラマフィアが裏社会だけでなく表舞台をも支配すること、その手始めとして世界に名だたるファイターたちを完膚なきまでに打ち倒し、ガンプラバトル選手権の再出発を阻止させてもらう。やはりそうか。我々の挑戦受けてもらえるかな。まさか世界中の人々が見ている前で逃げ出そうなどと考えていないだろうね。名前の割にやることがえぐいじゃねえかよ。冗談は名前だけにしてください。そんな理由で大会を潰させはしない。待って、セイ君、いきなりそんなこと。挑戦を受けよう、勇気会長。ここで奴らを叩けばガンプラマフィアの弱体化は必至。それは三代目名人川口としての使命でもある。僕もやります。ガンプラバトルの健全運営を目指す矢島商事の一員として彼らを感化してはおけません。理由なんかいらねえ。ファイターとして売られた喧嘩は買うだけだ。ニルス君、フェリーニさんまで。ワイもやります。マオ君、だってミサキちゃんにかっこええとこ見せたいですもん。そんな理由。委員長、ガンプラの未来のためなんだ。でもセイ君のビルドストライクコスモスは。大丈夫、まだ完成じゃないけど、ずっと作り続けていたガンプラがある。それってまさか。そう、僕が作ったオリジナルガンプラ、その名もスターバーニングガンダムだ。スターバーニングガンダム。どうやら準備は整ってるようだね。なら早速始めるとしよう。ガンプラバトルコンバットモードスタートアップ。モデルダメージレベルセット to A。 ビギニング、パーフェスキーパレティコーディスペーション。フィールドタワー。しかし何ですの、このフィールドは。こんな設定システムにはないはず。このバトルのために作ったんだよ。さあその門を抜け、私が待つ最上階へと来るがいい。もちろんその道中にはガンプラマフィアの精鋭たちが待ち構えているがね。なんちゅうコテコテの展開だが、こういうの嫌いじゃない。ええ、善悪がはっきりして分かりやすい。行くぞみんな。あっ、Gunpla。 イオリセイ、スターバーニングガンダム。ヤサタマオ、ガンダム X 注文。リカルド・フェリーニ、ガンダム・フェニーチェ・リベルタ。ニルス・ニールセン、ニンパルス・ガンダム。メイジン・川口、アメイジング・ズゴック。バトルスタート。行きます。相手がこのバトルのために作ったフィールド、罠が待ち受けていると考えた方がいい。その上、相手がどんなガンプラで来るかもわからない。対策の立てようがありません。裏社会の者たちだけあって、まともに勝負するつもりはないでしょうね。なに、ちょうどいいハンデさ。敵機はいないようだな。ならば先を急ぐのみ。ニルス君、皆さん先へ行ってください。え、ここは僕が受け持ちます。任せた。さすがはアーリージーニアス、よくぞこの光学迷彩を見破った。
しかし現役を退いた貴様のガンプラなぞこの俺の敵では。おしゃべりが過ぎますよ。そうかい。ガンプラが一機だけだと誰が言った。姑息な。言いたいことはそれだけか。なら覚悟するんだな。お前をジムまみれにしてやるぜ。ユキ先輩、ニルス君との通信が。近距離以外の通信は不能か。出口が見えたぞ。なんですこのフィールドは。巨大なバラが一面に。敵が。あの機体、もしや。先に行け。ここは俺がやる。フェリーネさん。イオリ君、先を急ぐぞ。戦果を期待する。あいよ、任されて。まとめてかかればいいものを。相変わらず気ざったらしい男だな、フェリーヌ。なに、お前ほどじゃないさ。この趣味の悪いフィールドに、そのイカれた機体配色。お前、ガウェインだろ。元チームネメシスの。やれやれ、やはりこの美しさは隠せなかったか。ネメシスをクビになって今やマフィアの手先か。ったく落ちるとこまで落ちやがって。黙れ。私に見合った世界一美しいガンプラを作るためには元手がかかるんだよ。ならどれだけ強いか試してやるよ。ダメージゼロかよ。そんな。リカルド頑張って。無駄だ。このバウンドドックの装甲には最高のダイヤモンドコーティングが施してある。メガ粒子砲の直撃ですら防ぐほどの強度だ。それなら最も美しいガンプラとそのファイターに倒されることを光栄に思え。あれ、下がガラ空きなんだよ。ダイヤで。お前もビルダーなら創意工夫で強くしな。フェリーネ。よっしゃ。さて、スイたちを追いかけるか。なんだ、機体の制御が。ガウェインめ、せっかく取り立ててやったというのに、なんて不甲斐ない。あれはどうして、あの機体が。まだまだバリエーションがあるぞ。ならば一掃させていただきます。まだいる。アディオス、アリージーニアス。クモベアッカイさんです。大丈夫ニルス君。ええ、ありがとうミスチナ。やはりガンプラマフィアはまともにバトルする気はないようですね。じゃあ他のみんなも。すぐ追いかけましょう。うん。本性を現したか。結城先輩、分かれ道です。どのルートが正解か運試しといこう。伊織君、安川君、健闘を祈る。はや。あ
ンさんがワイの相手っちゅうことでええですもん。え、ほな一気に決めさせてもらいます。ガッブラ新業流オーギー。何してはりますの。ワイをからかってはるん。それとも幻覚。現実や。これは夢なんかやない。ということは本物だ。お会いできて光栄です、名人川口。私のコードネームは J。 他のメンバーと違い、姑息な手段は使いません。くしくもお互い水陸両用機。正々堂々水の中で勝負しましょう。断る。この湖はプラスチックを溶かすシンナーで満たされている。罠と分かって入るバカなどおらん。させるか。何深読みしすぎたな。イオリ君や安川君は、何ちんのかや。視線が外せません。すきあり。このままやとお姉さんの虜になってまう。マオくん、みさきちゃん。ふーん、マオくんってこういう女の人が好みなんだ。違います、みさきちゃん。そんなんじゃ幻滅。もう真央くんなんて知らない。待ってください、みさきちゃん。いや、今までも、そしてこれからも。みさきちゃん、独自です。移動した距離を考えると、ここが最上階のはず。敵は、そこ。あれはアブソーブフィールド。どうして。ミスターフェリーニ。フェリーニさん、一体何があったんですか。不意打ちを食らった。え、ついに伝えてくれ。ガンプラマフィアはお前の機体を、ビルドストライクコスモス、僕のガンプラを。ああ、借りてるよ。これで私と君の機体性能は同等。どちらがファイターとしての実力が上か、世界中に見てもらおうじゃないか。てなこと。早い。コスモスをここまで使いこなせるなんて。でもこうして直接戦うと改めてわかる、僕の作り込みの甘さが。右旋回時にかすかに機体がくらつく。やってくれたね。もうやめてくれ。これ以上コスモスを傷つけたくない。甘いことを。これは勝負だよ。何。自分の期待相手では本気が出せないのなら、私の期待で相手をしよう。ガンプラマフィアの技術の粋を集めて作ったこのサイコジムでね。シールドが。それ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 。やらせはしない。みんなが楽しみにしてる大会を潰させたりするもんか。ちょっと
イオリ君、遅くなった。ユウキ先輩、直在な。あれはマーク。少しでも A カット先頭、ミサキちゃんに嫌われてしまいます。よし、三方向から攻撃だ。はい、いくら徒党を組もうとも。何、機体の動きが。制御が鈍いだと。まさしく飛んで火にいるだよ。逃げて、セイ君。ヤジマ、フィールドのプラスキー粒子を操作してこちらの動きを封じているんです。そんな、秘密を知られてしまったか。しかし、だからといって反撃する手立てはないよ。見てますか、全世界のガンプラファンの皆さん、ガンプラマフィアの実力を。そんな卑怯な手を使って勝っても誰もあなたたちを認めたりなんかしない。しかし我々が勝つという純然たる結果は残る。君たちは負け犬なのだ。絶対諦めたりなんか。そうだセイ、前に出ようぜ。あの少年か。どうして。話はあのデカ物をぶっ倒してからだ。でもプラフスキー粒子を無効にされて動けないんだ。その通りだよ。粒子がなければ作ればいいだけだ。え、これは。なぜだ、なぜ動ける。レイジ、スロットバイスピースリーを。何の武器だセイ。レイジ向きのとびっきりなやつがある。いつか君に使ってもらおうと思って作ったガンプラだから。よっしゃー、 RG システム発動。安易に入らせはしない。やりやがった、見事です。我々の勝利だ。やったー。よかった。私たちの野望が。ボス、俺たちはどうしたら。ボスがいないの。あいた、くそ。兄さんが表を、私が裏を牛耳ってガンプラを支配するという、我々兄弟の遠大なる計画がことごとく。いや、しかし今回のネット中継の放映権料で大金を得た。ガンプラマフィアなどいつでも再建できる。止まれ。ガンプラマフィアのボス、いや、元 PPSE、真下会長の双子の弟、真下美京。国際ガンプラバトル公式審判員として、お前を逮捕、拘束する。これでガンプラマフィアは全員逮捕できた。みんなの協力に感謝するよ。事件は無事解決ですね、たけしさん。ああ、
よく頑張ったな。父さん。しかし困った兄弟ですね。お前えらい目に遭いました。レイジ、あ、さっきの話の続きだけど、どうやってこっちの世界に？ああ、アイラに渡したセイのアリサ借りてきたんだ。アイラさん。レイジ、積もる話はうまいもん食いながらどうだ。おごるぜ。ほな特上うな重にしましょう。レイジハン、最高級のお寿司もありますよ。え、すまねえフェリーニ。そうしてえのは山々だけど、まだやることがある。そうだろう、セイ。うん。いきなりで悪いな、セイ。心構えはしてたさ。レイジはいつも風のように現れるから。あの時の約束を今果たす。バトルスタート。めくらまし、見切れた。僕の作ったシステムでこんな素晴らしい戦いを。焼けるね。ああ、今この世界は彼ら二人だけのものだ。強くなったな、セイ。認めるぜ、お前は戦う男、ファイターだ。まだまだ、この程度で満足なんかしない。レイジを倒して最高を目指す。その息だ、サイ。行くぞ、レイジ。これが俺たちのでも部室で何をしてたの？思い出残してきたんだ。